ッシュの速さ比べか。時間切れだ。見えて、こんなイカ様のトリックは貴様のスタンドが時の中を動けぬという証明。寿命がほんの少し伸びたに過ぎぬわ。今度こそしねえ京都。こいつ本当は動ける。我が止まった時の世界に入門してくるとは。こいつはやばいぜ。逃れることはできん。ザ・ワールド。5秒前。時が動き出した時、いくらお前のスタープラチナでもそのナイフの数、果たして全部の本数を弾き飛ばせるかな。4秒前。ゼロ。終わったな。ダメ押しにもう一本。正直言ってお前を早めに倒せてホッとしているぞ、長太郎。